暮らしのアパートのピンポンが鳴って、隣に住む女子大生が肉じゃが作りすぎちゃって、などと言うから晩飯助かったなと思い、ドアベルト何も持ってない、無理して全部食べたら胃もたれになっちゃって、いい薬ありませんかと言われた。龍角散しかありませんと言ったらそれをもらっていった。翌日あの薬よく効きますね。だって隣に住む女子大生だ、そしおかしい、隣に住む女子大生が寿司おかしい、隣に住む女子大生が寿司おかしい、隣に住む女子大生が寿司おかしい。